まい。年なしも頑張ってくださいね。頑張るぞ。それじゃ。塩はいいこれ。ここ塩通るかい。今いいとこ。こうで。またあれだったら連絡します。熟練したおじいちゃんたち自作浮き作りがち。どうもご視聴ありがとうございます。はい、今回は、高知県の浦野の地にやってきました。とりあえず場所だけでも軽く紹介しておきます。はい、まあね、ちょっと今満潮なんでね、ちょっと足場があまりないんですけど、まあかろうじて2人できるところです。今が内って場所です。楽しんでいきましょうかね。今回チヌ狙いなんですけど、とりあえず年なし1匹目標に頑張ってみたいと思います。では今回もよろしくお願いします。おはようございます。やっぱ朝食べんと馬力出んでしょ。ね、こうね、やっぱ食べんとこう思考が止まりますもんね。じゃあちょっとこれなんか守りに入ってないですこれ。釣りに来るにこんな足抱いてどうするかです。はい、はい、ね、これ見よって、これこれからの土佐藩のによろしくお願いします。よろしくお願いします。とりあえず年なし1匹2人で目標で。いや、一匹ずつとかそんなこと言ったら絶対無理。とりあえずね、一匹頑張りましょう。2匹で50銭で。2匹で、あ、それでもいいです。2匹でメーター行きたいですけどね、目標は。じゃあ頑張りましょう。よし。コンガウチ、よろしくお願いします。ジェイジェイ、さあ釣る前にこれ巻きをちょっとこう多めにこの打つ、これ大事。こう釣り始めにさっきこう結構巻いといた方がいいですね、これ。5メーター四方がいいね、散らすように。2、30巻いても問題ないでしょ。まあこれはまあチヌに限らずグレでも一緒ですね。
ょっと、今魚の活性が上がるというかね、ちょっと今餌取りがこう、まあ多分フグでしょうけどね、ちょっと餌取りの活性が高くなったんで、今もう一つちょっと我慢して寄ってくるのをで待つ感じですかね。とりあえずね、一応餌取りでも当たりが欲しいんですけど、当たりが今出ない状態なんで、ハリスを詰めるものか誘導部分をもうちょっと短くするものか、ちょっとこう悩み中です。今一つちょっと辛抱時ですかね、はい、まだちょっと寝冷えって感じでもないんで、もうちょっと大きめで攻めてみたいと思います。やるぜ。絶対おらんこれ。また来た。これは釣ったじゃないですね、これ。これいかん。しかもあんま大きくないし。これはよろしくないね。これは俺じゃない。ああ、すっきりせんな、これ。はい、見てください。たまたま釣れました。こういうやつはね、いかんね。この回収中に、なんか食ってるみたいな。全然ダメ。いかん、こんなん全然いかん。ゆるさん、怒っちゃう。に足らん。 31.7 ゆるさん、つれんつれんって言うた中のこの1匹、これええでしょ、もう貴重よ、俺。たまたま取れたんですけど、貴重。ちょっとなんかこうね、魚がおるなっていう感じが出てきましたね、ちょっとやる気が出てきたぞ。よし、頑張りましょう。少しだけ。よっしゃ、よっしゃ。これええやん。これ釣ったやつですからね。ちっちゃ。何これ。まだ増えないか。なんか、ピリピリや。僕もこれ一緒やんやつ、サイズ。同サイズやんやつ、これ。いや、これマジ同サイズっすよね。どうっすこれ、同サイズ。まあ、兄貴と弟ないんですこれやっぱ地合いなんですよね。地合いだね。もうこれ測らなくていいです。もう20、25。サイズは小さかったんですけど、まあ、さっきのは、まあ、ちょっとラインも走って自分で合わせた感があったんで、まあ、あれは釣ったですかね。しかも事実ダブルヒットということは試合もあると思います。もうちょっと大きいやつ目指していきたいと思います。今回はちょっとね、本番前のちょっと腕慣らしということに、これから船の入り口の対岸へいざ本番ということで行ってみたいと思います。あ、すいません、そろそろ行けそうですかね。はい、お願いします。はい、では次回。